演舞開演。どうも、私のつれづれなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はファミリーマートのトルティーヤ豚生姜焼きを食べたいと思います。あのトルティーヤに新作が、今回は和風ですね。今までのトルティーヤの照り焼きとかもありましたけどね、これとはまた違った味わいがありそうです。これは楽しみですね。ではチャンネル登録をどうかよろしくお願いします。お野菜がいっぱいですね。これは食べ応えありそうだ。ではいただきます。もう少し豚の生姜焼きを感じたいから。野菜はシャキシャキしてて美味しかったのですが、肝心の豚生姜焼きがちょっとお肉の存在感が弱いのと、生姜のタレがちょっと生姜がきつすぎて、それに全部食われてしまっている感があるのは残念でした。もうちょっとお肉が分厚い方が良かったかな。まあトルティーヤでいうつもりは難しい部分もあるのかもしれませんが、まあ生姜焼きとして考えてもちょっと生姜がきつすぎた気もしますので、こちらも点数とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞閉演。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。